へいよ、明けのスマッシュです。今日はですね、3月のバランス調整確定版が出たので発表していこうと思います。ということで、1枚ずつ、ね、見ていきましょう。まず進化ナイト攻撃速度ボーナスが、左上からいきますね、なくなってダメージボーナスもなくなったといったところで、まあ進化した時のステータス強化がなくなりましたよっていったところで、まあダメージカットとかもあるから、まあまだ使われると思うんだけど、やっとちょっとまあ落ち着いたかなっていう弱体化ですね。さあそのまましていきましょう。リトプリ射程が 0.5 短くと、まあこれもね、前も言ったんだけど、まあリトプリはね、弱体化必要な使用率勝率なんで、まあこれでもまだ使われるかなっていったところなんだけど、まあアチャクイとか採用してくる、可能性がより増えましたね。はい、続いて、進化進化体ダメージボーナスが、プラス 6% から0と。まあそうなんだよね、結局進化するときにステータス強化がそんなにいらないよって話を、まあ、ようやく気づいたっていったところでは、まあ優秀ですかね。まあ新鋭隊、まあ進化新鋭隊もまあまあまあデッキによっては流行るだろうけど、まあ脅威は本当に大きく減ったね。さあそして続いて追加されたこちら、スケラ加砲、効果時間 9.5 秒から、9秒といったところで、これね、スケラの弱体化久しぶりに来たね。まあ、テンテレレン、テレレンってなってから、ビュッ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 って出てくるじゃん、スケルトンが。で、あれが 9.5 秒間出てくるんだけど、0.5 秒短くなるイコール、湧いてくる数が減るんですよね。おそらく。いや、でもこれ、効果時間が減ってるってことは、一気にパパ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 って出てくるのかな。一応ね、ここら辺の、先行プレイとかは、来季とね、進化テスラ、進化ザップ。一応ね、進化ザップも、実装されるんですけど、ちょっと情報がね、追いついてるのは何かっていうと、ごめん、進化テスラも進化ザップも、先にステータスだけ公開されて、先行プレイの情報解禁日が、また後なんだよね。だから、俺結構その先行プレイの時に一気に動画撮るタイプなんで、それでって感じですね。なんでそのタイミングずれちゃうんだろう。まあ、なんですけど、その時にね、こいつらも、使おうかなと思っているの楽しみにしてください。そしてゴブジャイ HP 3パー加砲、まあこれも妥当。進化ボンバー、バウンス射程が3から 2.5、まあこれもね、実際どうなるかは本当に先行プレイやってみるしかないんですけど、まあでかい弱体化だね。そして、進化 SP、攻撃関係が 1.5 から2と、まあ、これでかいね。で ISP も使われる可能性がちょっと出てきたね。そして続いてバルキリー、進化バルキリーが HP ボーナスプラス 15%、これがね、どのくらいでかいかをね、ちょっとね、後日触れ場で試そうと思ってんで楽しみにしててください。そしてマジアチャ、初撃が 0.8 から 0.7 といったところで、まあまあマジアチャの初撃が返ってくるのはね、すごく嬉しいなといったところ。そして問題のペッカ。射程 1.2 から 1.6。これ取っちゃいましたね。これぶっ壊れなんですよ。気になる方は、クラロワ壊れたシリーズ、ペッカって検索してみてください。そうすると、ペッカの歴史まとめた動画が俺出してるの出てくるんだけど、ペッカの一番ぶっ壊れた時代が射程 1.6 時代なんよね。1.2 から 1.6 ってそんな変わんなくないと思うかもしんないじゃん。その時のね、比較映像見てほしい。あ、これやばいやつだってなるから。だからね、ペッカね、次俺めちゃめちゃ強いと思ってます、正直。ペッカまた帰ってくるね。めっちゃ強いからね、1.6 って。そんなとこから攻撃していいんすかってぐらいの射程で殴ってくるからね。まあ、ペッカはいっぱい使っていきたいね。そして続いて、ゴルナイクールダウンが11秒から、8秒といったところで、まあ、2周目スキルを使いやすくなったっていったところだね。まあ、ゴルナイも、強化、いい強化かな。そして文句、HP プラスアッパー。まあ、使われてないことに対するあれかもしんないけど、まあ、これは一番いらなかったけど、まあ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 、どうなるかだな。はい、そして最後ドリル、稼働時間が9秒から10秒、生成時間1秒から 0.5、HP マイナス9%というところで、まあ出てくるゴブリンの速度が速くなったのかな。ここら辺もちょっと近々、本当にフレバトで試すところで、どれだけ見れるかって話だと思うのでね、引き続き、待ってくれたらいいかなと思います。ちょっとね、これすげえ俺個人的な愚痴になっちゃうんだけど、情報の出す順番だったりとかね、ちょっと上階金のあれが、すごく今月動画作りづらい順番で、そうそう、なかなかね、みんなにね、こう、スパッといい感じにできてないんだけど。
まあこんな感じの、バランス調整内容が、3月になります。まあそうトータル的に見て、触れるべきカードとかに関しては合ってて、まあ、環境が大きく変わりそうだなっていう感じがしますよね。ここに進化テスが進化ザップが入ってくるってなると、まあ2枚ともかなりね優秀な効果持ってるので、それもね動画ちょっと待っててもらったらいいんですけど、まあ、バルキリー、アイスピ、ペッカ、ドリル、テスラ、ザップとか、今あんまり環境で見ないようなカードが出てくるとなると、ちょっとおもろそう。で、ちなみにペッカ工場バカ強いと思うわ、これ。ペッカ工場バカ強い気がしてて、ペッカプラス進化ザップ、ちょっと時代来ちゃうなーっていう気がしてるんで、ペッカ使いの皆さんおめでとうございます。ゴレ使いの皆さん、来シーズンはちょっと違うデッキ使いましょうか。うん。っていうような、感じですかね。これが確定版なので皆さんのね、感想だったりお聞かせください。以上、おつめしバイバイ、またねー。